痩せない原因は何だ。はい、ちょっと自分なりに考えたんですけど、はいはいはい、筋肉がついて重くなってるんじゃないかな。ここでやってるから。筋肉がついちゃって、重くなっちゃったのかな。なるほど。それはないです。違うかな。そう、違う。やっぱり違う。例えば日曜日の夜に、牛肉、なんかステーキっぽい感じですかね、焼肉とコストコで。これが、例えばまだ胸肉とかになるといいかなっていう感じですね。牛肉それ自体が結構カロリーが高いので、はい、昨日はどんな感じでした？飲みに行きました。あ、飲みに行きました。緑茶杯を10杯ぐらいしか飲んで、めちゃくちゃ飲んでるじゃないですか。緑茶杯10杯で、ね、結構なカロリー。あ、そう。その前もちょっと飲み会入っちゃってるんで、10杯以上飲んだかもしれない。あ、そうですね。そこですね。そこですかね。飲みに行かない方がいいですね。まあできればそうですね。しーいっそう、はい、もう一回よいしょ、はい、せーの、きれい、うん、1、4、5、3、4、本日は以上となります。ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。ラーメン食いたいですね。まだでも結果がコミットされてないからもうちょっと我慢ですね。あれだね、日々の生活環境を変えていかないといけないんじゃないかなと思うんで、そんな相談も今日はできたらなと思います。何かこう運動習慣をつけるっていうのはやっぱり今後に生きてきますね。お食事とか生活習慣に関しても反強制的にこっち側が提示してしまうと、ここなくなった時に多分その方も何もできなくなってしまうんですよ。自分がやっぱ能動的にこう習慣づけていかないといけないので、どこでこういうのを盛り込めていけるだろうかっていうところに、なんかじゃあこうしてみましょうかっていう方向性の方がきっと今後に生きてくるかなと思うので、勉強になります。あ、すみません、ありがとうございます。さあ、うん、ナイスナイスナイス、えい、し、えい、ろく、はい、きゅう、もう一度もう一度、じゅん、えい、し、さあ、うわ、目いっぱいやった気がします。ちょっと余裕あるうちはこんな感じで、普段の時間を使っていきましょう。やっぱり運動が習慣化されるようなことがなきゃいけないのかなっていうのは感じましたね。あと、なんかライザップに入れば痩せるんだなみたいな感じに思っていたのが、多分あまり効果が出ない原因なのかなと。やるのは自分なんだなと。トレーナーの方もちょっとプレッシャー感じてますよね。俺が結果出さないとトレーナーの斉田さんが白い目で見られるかもしれないと。斉田さんのためにもなんとかしないと。次回ノムザップ、ハートに火をつけろ。先週くらいからちょっとやばいなと思って、はい、いらーくしーちん、はい、フェッションの方がいいですね。ちょっとやる気出てきました。